君のようです。ためらいがちにかけた言葉に驚いたように、振り向く君に季節が頬を染めて過ぎて行きました。いよいよ小倉健さんのスンザビラからの生放送始まります。もう私はとっても楽しみにしてたんですよね。やっぱりライブは格別いいんですものね。ここをご覧いただくと数百人の方がまるで教会の中にね、一緒になって人生のことについて考えてみよう、歌いながら楽しみながら大変なこと楽しいこと、そしてちょっと悲しいこと、いろんなことがあるけどみんなで考えればなんとかなるじゃないかって小倉さんの歌からヒントを得ながら、まるで人生のこう美しいバックグラウンドミュージックをプレゼントされているような、そんな優しい人からのプレゼント、どうぞ皆さんも今夜ゆっくりお楽しみいただきたいと思います。心の花をいっぱい咲かせてくださると思います。ではスーパーライブどうぞごゆっくり。流れてく
15年ほど前にNHK ホールという場所で、初めてのコンサートをやらせていただきました。めったにコンサートっていうのはもちろんやらないわけですが、それ以来合わせて3回ぐらいしかコンサートってやったことないんで、今日はまあちょっと成り行き上ですね、音楽会みたいなことやることになっちゃいまして、できれば気楽にスタジオライブっていう感じでやろうと思ってましたんで、たまたま浜松に、来ましてから今日は親しい人を皆さんにちょっと覗きに来ていただいたという感じで、今日は失礼な言い方だけどお客さんを呼んだっていうかですね、仲間を呼んだっていう気分にさせてください。これからスタッフにいろいろ言われてまして、これから約90分間なんですが、いつも僕はですね続けて歌うと息が切れちゃうんで、実はごまかしのために喋りがほとんど半分以上ある歌の回ばっかり今までやったこと、それしかないんですが、今日はとにかく時間いっぱい歌えっていうことなんで、あんまり喋る間がない。でそうするとお約束できることは一つじゃないんで、絶対最後まできちんとは歌いませんということしかお約束できないんで、絶対間違いますから、とにかく気楽な気持ちで、本当は僕はスタジオライブですと、バンドのメンバーの方へ向きながら、まあ、あるいはレコーディング気分ということでやりたいなと思ってたんで、とにかく普段着のまんまで、好き勝手な歌を歌わせていただく、そういう形にさせていただきたいと思いますので、よろしくお願いします。それじゃあシクラメンいきましょうか。はい、
テレビをご覧の皆さんに念のためですが、ここは浜名湖の、奥の湖畔、スンザビラというところです。さすがにあのリゾートっていうか、ヨットとかボートたくさんありましてですね、僕の控え室もクルーザーの中だったんですね。これはいいなと思ってたんですが、控え室で待機している間に船酔いが始まっちゃって、いまだにこう揺れてる感じがします。今歌ったシクラメンの香りっていうのがなんとなくその僕の代表曲みたいになってるんですが、自分自身ではどうも本当はそう思ってないところがあって、じゃあ何が、一番好きな歌かって言われちゃうと困っちゃうんで、20年間だいたい毎年50曲作ってきましたから1000曲ちょっとになります。で、1000人子供がいたらどの子供が一番好きかって言われて絶対困るはずなんで、ただそうは言ってもどれか一つと言われた時にあの指摘する歌があります。当時の自分の気持ちを一応、嘘もなく素直に、作れたなっていう歌があります。それを今日は次に歌わせていただきます。飛べないコウモリという歌です。
今回はあの12日の夕方から13日の朝、それから夕方、それから今日の午前中と、そして今晩ということの延べ12時間の生中継ということになりまして、いろんな方にお手伝いいただいたんですが、あの今日の午前中は、この浜松のヤマハの社長さんの川上博さん、それからあのセゾングループの代表の、堤誠二さんに来ていただいて、船の上でちょっと対談めいたことをやらせていただきました。その堤誠二さんとはもう15年以上のお付き合いなんですが、昔、ご存知の方もいらっしゃるでしょう。堤さんはだいぶ詩をお書きになります。で、堤さんの詩をベースに LP を一つ作ったことがあります。好きな歌があるので次歌いますが、その一節は、暮らしが押し流した憧れの深さだけ、あなたと愛について語り合いたい、何万人も要する企業の経営者の方がほろっと漏らす本音、その部分で付き合えてきたっていうのは本当に幸せだと思います。それでは堤誠二さんが詩を書きになった愛について。
大体自分で詩を書いてそれに曲を載せるっていうのが僕のやり方なんですが、もともと素晴らしい詩があれば何も自分で何でも詩を書くことにこだわってるわけではないんで、今の堤さんの場合もそうですが、もっと古い詩で好きな詩があります。幼い恋を歌ったあの詩ですけど、佐藤春穂さんの詩です、海辺の恋という歌。自分で作って自分で歌うっていう以外に、あのそうですね、シクラメンがきっかけになったんでしょうかね。千数百曲の中で300曲ぐらいか400曲ぐらいは、あの他の歌い手さんというか歌手の方に歌っていただきました。あの、その中でこれもまた古い友達になります、中村雅俊さんという人がいますけど、最初会った時は汚い青年でしたね。非常に汚い、あの人はしかし不思議な人で、あの年取るごとに綺麗になっていく不思議な人ですね。男性が、まあ、あの素敵な女性に巡り合うっていうのも素晴らしいことなんですが、女性には申し訳ないけど男性にとってやっぱり一番素晴らしいのは素敵な男に会うということです。どこ何でか分かんないけどいいやつだなって言えるやつに会えるというのは素晴らしいことですね。
昔そういう男性に会えた時の気持ちを歌った歌があります。ただお前がいい。ただお前がいい。煩わしさに投げた小石の放物線の奇跡の上ね。通り過ぎてきた青春のかけらが飛び跳ねて見えた。その照り返しをその頬に映していたお前。また会う約束などすることもなく、それじゃまたなと別れる時のお前。今のは雅俊さんに歌っていただいた歌です。もうだいぶ前になりますけど、それ以来十数曲歌ってもらいましたかね。数年前、やっぱりこれは僕が作ってというよりも二人で一緒に作って、歌ってもらった歌なんですが、ここ数年ちょっとなんていうかな、世の中のバランスがこうしらけに傾きすぎたんで、少し一生懸命の方がいいんじゃないかな、固くなとかひたむきの方がやっぱりもう一回価値を取り戻していいんじゃないかなっていう感じもあって、そんな気持ちをテレビドラマの主題曲の中で表したものなんですが、これは堀内孝雄君が歌ってくれました。次の歌、愛しき日々です。
愛の激しさに告げる思いも揺れ惑う固くなまでの一筋の道愚か者だと笑いますかもう少し時が緩やかであったなら歌を作ってるんですが、正直言って本当に運がいいなと思うのは一番最初に僕が歌を作り始めて、それ発表する機会があれば本当はいいと思ってましたけど、そんなことは実は考えられもしないことだっていうこともありました。しかしたまたま寺山修司さんという方と、知り合いの中に友達にカウントしてくれて、その人がレコードを作るときに、1、2曲歌ってみないかと言われて、時の青春群像をレコードにしたような LP だったんですが、そこでたまたま歌った。そしたら、それをあるレコード会社のディレクターさんが聞きましてね、僕のことを声だけ聞いて、その16、17歳の、ちょっと青白い前髪が垂れた痩せ型の美少年と思ったらしいんですよね。それで僕のことを歌手にしようと思ったらしいんで、僕ただそうやって探して僕を訪ねてきた瞬間、その計画はやめたよっていうような話が出ましてね。でお互いに同世代だったんで、時の歌曲論みたいのを戦わせているうちに、僕の当時若干作っていた歌を聴いてもらって、で聴いてもらったら、君はいらないけど作品だけくれっていう話がまず最初でした。そのうちそのふさわしい歌ってくれる歌手探しが始まったようなんですが、とうとう見っからなくて、じゃあ君でレコーディングしてみなよということでレコーディングして、しかしレコーディングして終わってもですね、レコード会社の販売会議では、これを売り出すかどうかという時に、会議決定をする資料として何て言うんですかね、履歴書が配られるわけですよね。で当時僕もう26歳で銀行員でね、妻もある、
子供も生まれかけてるとかいう状況でしたから、こんなの売れるわけがないってこうなるわけですよね。最後に写真が配られても絶対ダメとこういうねまあそういういろいろあったのに、なんかこう出会いに恵まれて作品を発表して、しかもそのずっと素人を通してますから、業界のこう要求なんかは全然僕は聞かないでいいんで、本当好き勝手作ってきた、ありがたいと思う。そうは言ってももう47歳になります。体力的にもそろそろ、衰えを感じます。そしてまあそれは今更じゃなくて40に近づく頃からそういう実感がなんとなくありましてね。そうするとやっぱり、銀行員としてはなんかまだ中堅のちょっと上ぐらいな感じがしますけど、そういう歌やなんかのものづくりの世界では今現場は20代の人が中心ですね。30でも全般ぐらいの人ですかね。そうするとやっぱり若い才能に出会う機会が多くて、それは大変素晴らしいなと思うことも多いです。そういう人に夢を託していきたいなという気も出てきます。でなおかつもっと幼子にあったりするとその生命力にびっくりしちゃうっていう状況もたくさん出てきます。まあ大人になってしまった、あるいは中年になってしまった自分を目拾いということに例えまして、だいぶ前ですが作った歌があります。まあ少年への期待を託した歌ですね。それを聴いてください。目拾いは海へという歌です。少年よ君たちもいずれ僕たちが重ねたような夢の世界を訪ねる旅に出かけることだろう。少年よ君たちもいずれ僕たちが気づいたように夢の世界の旅の挫折を味わうことだろう。歴史は確かに幸せをばらまいてきたけれど、僕らの日々が輝いているわけではない。歴史が残したいくつかの嘘という吸い殻を僕らはつつき捨ててきただけかもしれない。目拾いたちは今海へ、目拾いたちは今海へ、少年よ僕たちを卑怯者と呼べ、ここにとどまって新しい価値を生み出す者たちよ。燃え殻つぶしの目拾い、年老いたというには早すぎるけど、僕たちは疲れて目拾いたちは今海
20年、いやひょっとしたらもっと前かもしれませんけど、さらば青春っていう歌ありますけど、あれがやっぱり小倉さんを知るきっかけになった曲なんですけど、で脈々と流れてて、あの時代からも今の時代に至っても何一つ変わってないなっていう、なんか嬉しさありますけどね。僕は小倉圭さんっていうのは、僕はもうああいうタッチはもちろん書けないですし、だから何かをこう例に、まあ、例えってこう置き換えるっていうのが本当にうまい人だなと思うんですよね。時にはシクラメンに例えたりとか、どこにでもあるようなことをこう、そんなに大事なことのようにというふっとこう置き換えられるっていうのは、あれは僕できないな。最初僕はあの何編か最初仕事して難しかったですね。なかなかできないで悩んで悩んで悩んだんですけど、だけど一歩あの自分もひょっとしたら小倉圭さんの気持ちが分かるかなと思いかけた途端に、あの詩の中にスッと入れたのを覚えてますけどね。で特にあの愛しき日々っていうのは、あのこれを申し上げていいかどうか分かりませんけど、あのこの作品だと思うんですけど、何度か僕があの書き直しっていうか、ここをもう少しこうしてほしい、こうしてほしいと言って言うんで、ちょうど入れ込んでた時期もありますんで、そうした時には何回目かの電話でもって、あんなに優しいような人がちょっとこうムッとしたような感じで、はい、わかりました、ちょっとこう投げ捨てるような感じで言われたんで、あ、ちょっと言い過ぎたかなっていうところあったんですけど、最終的にあの曲がヒットしましてね、こういう言い方は変ですけど、少し恩返しできたかなっていう気はしてますけどね。で小倉さんが歌うと本当にあのどうでしょうか、清楚な感じに響くんですよ。それでもって、奥行きの部分ではあの誠実さがこうみなぎってて、で僕が歌うと力で押しすぎるなという嫌いはあるんですけどね。で一見また優しそうな感じなんですけど、情念というか、すごい内に秘めたものっていうのがものすごい強い人だな。だからそういった部分ではあの声のトーンとかそういうので、こう我々はちょっと勘違いするんですね。騙されやすいっていうか、だけどそうじゃないぞっていうね、意外とあの内心をすごい燃えたぎるっていうか、男っぽいな、本当に男っぽいなっていう大きなイメージありますね。小倉さんの生き方っていうのは、まあもう一つは神田さんなんですけど、羨ましいっていうか、もうその言葉につきますね。こんなことできんのかしらっていうのを平気でやってられるわけですよね。で銀行マンとしてちゃんと仕事をして、ひょっとしたらこのお互いの相乗関係というか、うまく促されてんだなと思うんですけど、羨ましい一言ですね。だって仕事に煮詰まった部分を、まあ、こんなこと言うと会社の人に叱られると思いますけど、夜な夜なやっぱり作品にぶつけるというか、でさっきも言いましたように、うまくこうラブソングにもう切り替えちゃうんですよね。だからその辺の部分をまた違った意味での自分のライフワークとしての仕事の中でうまく消化されてる、これがこうまた両立して、でしかも学生時代はボートやったりとかね、で今もうゴルフも波じゃなくうまいんでしょ、あの方は。何をとっても素晴らしいなと思いますけどね、羨ましいです。はい。俺が大学に入って1年か2年の時に横浜に住んでいたんですけど、すぐ近所に3本で本当に200円くらいの小さな映画館ありまして、そこで何気なく入って見た映画の中に初めての旅という映画がありまして、その時にまあ、主演の方々が出てたんですけど、妙に歌が非常に引っかかりまして、っていうかちょうどこう聴いてて心にしみる歌が非常に多かったんです。映画の中で5、6曲くらい流れていたと思うんですけど、誰が歌ってるんだろうと思って、もう一回見たらクレジットに小倉圭という名前があって、それが多分俺にとって小倉さんっていうか小倉圭という名前を目にした初めての出会いだと思います。たまたま何年かして
ちょうど自分も歌手という職業をやるようになりまして、ぜひ一度でいいから小倉圭さんの歌を歌いたいと、プロデューサーにお願いしたところ実現しまして、それで初めて歌わせてもらった曲が俺たちの旅という曲でした。最初もらった時は、小倉圭さんはその時はもうギター一本で作ってまして、まあ俺が若かったせいもあるんですけど、こういう曲かと割と少し失望しまして、そっか、もっといい曲だったらよかったのになぁなんてその時思いました。すいませんでした。でも実際、まあ、その時は小倉さんが、ニューヨークかなんかにいまして、それでオケができて、自分も一生懸命、詩の世界曲も全部覚えてリハーサルを重ねて歌ったところ、すごいいい歌、こんなにいい歌だったのかっていうふうにレコーディングし終わってから、思いまして、重ね重ねどうもすいませんでした。まあそういう小倉さんと出会いがありまして、まず小倉さんの歌はですね、私は一番いいと思ってるのは詩です。多分小倉さんが何気なく使った言葉の裏に非常に計算された内容というか詩の世界がありまして、特にこの言葉の後にこの言葉が来るって、その間に挟まれたその意味とかその行間の情緒っていうんですか、それが非常にこう多分、まあ、計算されてると思うんですけど、非常にこう奥が深くてですね、最初出会ってその詩の世界を垣間見た時と、それから何年かしてからまたその詩を見た時にとっても深さが分かるっていうか、接すれば接するほどなんか小倉さんの詩の世界っていうのがこんなに深かったのかというふうに感じております。まあファンとして、思うことはやっぱり、まあ、歌の表現の仕方っていうのは当然レコーディングしたやつを聴かせるっていうのもあるんですけど、やっぱりライブっていうのはとっても、またレコーディングされた曲と違ってもっと別なファクターも加えられていくんで、今回みたいに、まあ、ライブをなさるというのを聞いたんで、これはまあ状況が状況だけに、支店長でもあられますんで、まあ結構しょっちゅうはできないと思うんですけど、なるべく、やってほしいと、というよりも今やっていかないとこの先できないぞと、一応毎年ライブやってる者としてのアドバイスとして聞いてください。さっきみたいな歌を歌っちゃうと声をほとんど使い果たしちゃうっていう感じでですね、次スタートするのがちょっと逡巡されちゃうんだけど、次はじゃあ簡単な歌を歌わせていただきます。中身はどういう歌かというと、要は幼子が羨ましいなっていう歌です。僕ら大人になるとなんとなく分別ができちゃって、A ということと B ということを両方やりたいときになぜかそれが両立しない場合はまあ、どっちか片方を取る片方を捨てるっていうことになるわけですが、下手するとその両方ともできないまま悶々として終わっちゃうっていうことが多いですね。で、幼い子っていうのはやりたいことがあるとそれが必ず矛盾してても両方やりだしちゃうという、そういう生命力を持ってるな、そういうことを歌にした歌です。お腹の大きな王子様。お腹の大きな王子様、白いお洋服が破れそうだよ、金のボタンも取れそうだよ、魔法使いが持ってきた空飛ぶ絨毯に乗りたいな、鳥より高く飛びたいな、
こんなに大きなお腹では空飛ぶ絨毯は飛ばないんかな。今夜のごちそうやめとこうかな。今日はペルシャと中国のとってもおいしいお料理だってさ、ちょっとだけなら食べようかな。お腹の大きな王子様、いつまで立っても食べてるんだね。お料理が全部なくなりそうだよ。お腹の大きな王子様、空飛ぶ絨毯に乗りたいな。お料理も全部食べたいな。どうもありがとう。僕自身はそのお料理の方だけを取っちゃったのかなという感じがしまして、今83キロになっちゃったんですが、浜松参りましてから何かと、ゴルフをやらせていただく機会が多いんですけど、終わった都度あの楽しみ事の一つは体重計に乗るということなんですが、一回だけ浜松に来てその70キロ台に落ちたんですね。 70.95 キロまで行ったんですけどね。それたった一回でございまして、その晩嬉しくて、ビールとお酒とウイスキーをどんどんいただいたもんですから以来80キロがまた切れなくなっちゃいました。明日からまた挑戦しようかと思いますけど、次の歌は状況を想像していただいた方が聞いててあるいは分かりやすいかもしれません。学生さんぐらいかサラリーマンになりたての若い男性をちょっと考えていただいて、で、おふくろを最近というかちょっと前に亡くしてしまって、一人下宿暮らしかアパート暮らし、銀行の独身寮なんていうのが典型的な例なんですが、そういうところに暮らしている若者の歌、若干センチメンタルに時折母親を思い出したりして、ふと今母親に手紙が書けたらなというような歌です。頼り届くなら。寂しさにも慣れ始めて、今はもう街で立ち寄る店の食事も口に合うだけど、明かりの消えた家、足取り重いよまだ、全てを僕のために生きたあなたに頼り届くなら、あなたの愛の温かさを今頃知った心伝え、僕
僕の周りに仲間もいるし恋する人もいるよ。今僕の心にいくつか夢も見えているけれど、時折眠い朝してあげたい。今さら悔やむ心伝えたい。すべてを僕のために生きたあなたに頼り届くなら、あなたにたった一言でも幸せですとただ一言で。この3日間スンザビラをお借りしてこうやって、まあ、大変僕にとっての実は夏休みです。この金曜の夕刻から、日曜の夜まで、家族も来ておりまして、この後半の時間をゆっくりというわけでもないかな、結構忙しかったですけど、楽しませてもらいました。それで、その中で一番しんどい役割をやってくれたのが女優の中野さんです。中野涼子さん、本当ありがたいなと思います。そもそも女優さんですから司会というのは、本来のお仕事じゃないんでしょうけど、非常に好意に甘えて総合司会を、ずっとやってくださいました。で、その中野涼子さんとのご縁が、実はもうだいぶ前のテレビドラマですが、娘たちの式、当時の若い人に大変評判になったテレビドラマ、連続ドラマがあります。で、その主題歌をその僕が作らせていただいた。その主役がもちろん中野さんだったわけですけど、当時僕はニュージャージーにトレーニーというか、勉強に行ってまいりまして、ニュージャージーと東京とその書簡を往復させながら、それからテープを何回か行ったり来たりさせながら、最終的に、そうですね、1ヶ月半くらいかかったかな。それでその主題曲をようやっとまとめました。浜松へ来てから結構忙しい、店長って結構忙しいですね、やっぱり。浜松の人は優しいというか、面倒見がいいというか、ほっといてくれないというか、なかなか忙しいです。時折、頭が回りきらない時がありますが、その次の歌はめまいという歌です。私にめまいだけを残してゆく。だからワイングラスの角を折り、眠りにつこうとする愛にささやかないで。
時は私にめまいだけを残してゆく。だから小舟を運ぶ潮風よ、眠りにつこうとする愛を揺り起こさないで。鏡に残ったあなたの後ろ姿、青い青い海が見える。さよならを書こうとした口紅が折れて弾けた。時は私にめまいだけを残してゆく。だから暮れなずむ海の夕凪よ、怒りをほどいてゆく船の心とどめて。鏡に残ったあなたの後ろ姿、青い青い海が見える。弾けた。まあ、47歳っていうのことを申し上げましたけど、僕は本来なんていうのかな、スポーツ少年スポーツ青年でして、もともとは体力に随分自信がありました。小学校の時は野球ばかりやってましたし、中学高校はバスケットでしたね。大学行ってちょっと太っちゃったもんですから、バスケット無理になって、ボート部でボートを漕いでました。大学の3年になってやっぱりちょっとこのままじゃまずいかなと、少しは文化活動みたいなことを、そういうクラブ活動に入んなきゃまずいかなということで、入りましたのが法律相談所っていうクラブ活動でありまして、あんまり音楽に関係ないんです。だから自分でも不思議なんですけどね、どうしてこう、歌は好きだったことは確かですけど、自分が歌を作るようになったかっていうのは本当はよく、分からないんですね。ただもちろん体は丈夫でしたから、なんていうのかな、仕事をしながら若干夜遅くなっても、例えば歌を作り始めても二十歳代の頃はこうむしろ寝るのが惜しい、何かやっていたいっていうことから、まあその中の一つが歌を作ることになったんですが、当時で言えば例えば息子とその近所を毎晩かけてましたから、息子を叱咤激励してですね、弱音を吐くと、まあ無知とは言わないけど棒みたいなのを持ってお尻を叩きながらこう走って、そういうことを習慣にしてたんですね。で、まあ最近になりますと時折息子と走りますとですね、棒を持ってるのは息子の方でありまして、いよいよ僕の人生も終わりかなという寂しい気持ちになっちゃうんですが、まあだから今そういう意味で作るとすれば、私少しは私に体力をくださいっていう歌を作るか、まあそれとも今浜松の忙しさからすると少しは私に時間をくださいという歌を作ることになると思うんですが、何せ20年前、もう少々ロマンチストだったもんですから、こういう歌を作りました。少しは私に愛をくださいという歌です。
少しは私に愛をください。すべてをあなたに捧げた私だもの。一度も咲かずに散ってゆきそうなバラが鏡に映っているわ。少しは私に愛をください。たまには手紙を書いてください。いつでもあなたを思う私だもの。あなたの心のほんの片隅に私の名前を欲しいの。たまには手紙を書いてください。みぞれの捨て犬抱いて育てた優しいあなたを思い出しているの。少しは私に愛をください。本当はですね、始まってずっといかにスタジオライブと言いながら座りっぱなしって変じゃないかと思ってる方がいらっしゃると思うんですよね。一応、ステージ風にこの寸座のここなんていうのクラブハウスっていうとこですかをしつらえてこう作り直してやってますんで、普通こう歌い手さんっていうのはこのなんていうんですか、もう少し動きますね、立ったり、足を上げるまでいかなくてもですね、せめて手を広げて表現を作るぐらいのことをしなきゃ本当はいけないんでしょうけど、できないんですね。昔やったことがあるんですよ、一回だけね。かっこいいだろうと思って。で、僕がやったら土俵入りだって言われてね、二度とできなくなった。ただ考えてることがありまして、それもだいぶ前からなんですけど、こうやって歌を作って口先、喉元でこう歌曲として表現させていただく。で、これが自分の歌曲の一つの形だと思ってるんです。っていうのは、そのさっきなんで僕が歌を作り始めたか分かんないと言いながら、分かることがあるとすると、やっぱり僕の歌ってのは語り歌だなっていうのがあるとき気がついたんですね。で、それは何かっていうと、ルーツをたぐると僕の父親なんです。私が生まれた時にはすでに料亭の旦那さんっていうんですかねでしたし、もう相当年齢がいってましたから、やってなかったんですが、父が若い頃琵琶の師範でございまして、20代だから今の若者はエレキギター、少し昔の若者はフォークギターを握りますが、私の父が20歳前後の頃はなんか琵琶歌っていうのがかっこいいかったっていうかな。で、琵琶歌を収めて20歳前後の頃琵琶の師範をやってたそうです。で、
私が生まれた頃はほとんどやりませんでした。というのは父はそのなんて言うんだろう、恥を知る人間でありまして、人前で衰えた自分の声を聞かせたくない、そういう思いがあったんだと思うんですが、しかし夜中、仕事が終わって、押し入れの奥からその自分が昔教えてた頃の琵琶を取り出しまして、一人座敷で語っている。でそれを僕は障子越しに聞きながら育ったということになります。でやっぱりその父親の本人はその恥ずかしいと言いながらも、僕から聞くとやっぱりなんという素晴らしい味わいを持った歌なんだろうっていうのがずっと残ってるんですね。で結局僕が追いかけてるのはひょっとするとその歌曲としては父の語り歌だったんだろうかなという気がします。まあ父の血だけ受けてればこういう人前出てきて恥をかくっていうことは絶対しないはずなんだけども、ここにまた母親の血も流れておりまして、母親がまあどう考えても恥知らずなんですね。なんていうのかな、料理屋をやってましたから、三味線ごとが好きで、小唄、長唄、羽唄、俗曲、浄瑠璃ってこう片っ端からやるんですね。でその落語でいう、なんていうんですか、大家の義太夫っていうのありますよね。田中さんを集めちゃ無理に聞かせると、お菓子配っても聞かせると、こういう感じ、それそっくりでありまして、一曲覚えると人を集めちゃ聞かせると、こういう人なんです。だからその露出狂というと変ですけど、とにかく、恥ずかしいということを知らない血も僕の中にどうしても流れてましてですね、その合成が裏系ということになるんだと思うんですが、ちょっとねここでバンドを紹介させてください。尾崎和幸さんとそのバンドです。ご紹介します。本当は僕みたいな素人 の演奏をしてくれる人たちじゃなくてですね、ヤマハ世界歌謡祭で優勝した方々です。で自分たちももちろん自分たちの音楽を作ってやってる人です。でここ3年ほど僕悩み抜いて1枚の LP を作って作れないでいるんですが、一層割り切ってやっぱりそのオリジナリティを本当に追求すれば、自分の曲にこだわらずに若い作曲家の皆さんと一緒に、言葉ぐらい僕が書いて次の自分 のできればオリジナリティが発揮できる LP を作ろうとしてるんですが、その中の一曲で De Novo という歌があります。でこれを、僕の詩にこの尾崎さんが、曲を載せてくれました。これを尾崎さんの歌、僕はちょっとコーラスボーイやりますけどの歌で聴いてください。 De Novo です。若い方にぬるい日差し、遠い嵐見ようとしない、ほどほどの豊かさに苦しみは遠ざけて、目の前の楽しみをつまみ食い、君たちに聞こえないのか、ディノボー、海なり文字なりも今やディノボー、初めての時の訪れ、誰に会おう、何のために壊すのも作るのも手がかりは好き嫌い、それでいい、だからこそ君次第、君たちに聞こえるだろう、ディノボー、
かけて話をしよう。少し遠回りして人を愛そう。少し真顔になって夢を選ぼう。どんどん素晴らしい、才能のある人が登場します、自分が何て言うんですか、子どもたちの力を借りてミュージカルを毎年作ったりしてるんですが、その中でも何て言うのかな、新しい作曲家に作曲をシーンごとにお願いすることが増えてきました。今年の作品も音楽20曲中、僕自身が作ってるのは3曲で、あとは全部若い作曲家にお願いしたり、そういう状況になってきます。まあ、それでいい作品ができれば本当にいいだろうと思ってます。だんだんなんか時間が迫ってきちゃったんですが、次はちょっと演歌っぽいんですが、夢芝居を歌います。セリフ一つ忘れもしない、誰の筋書き花舞台、行く先の影は見えない、男と女操りつられ細い絆の初舞台、たぎる思い抑えられない、化粧衣装の花舞台、垣間見る素顔かわいい、男と女操りつられ心の鏡覗かれ、こなし
しきれない涙と笑い、恋はいつでも初舞台。男と女操りつられ、ついの揚げ葉の誘い誘われ、心から舞う夢芝居、恋はいつでも初舞台。なんていうかな、好きな歌を歌って過ごせる時間が持てるっていうのはなんていうかな、大変恵まれた人生だなと思う時があります。今日丸々3日ですね、12時間にわたって今日まで時間を使わせていただく、これもまたなかなかないことだと思うんですよね。いろんな人との出会いに恵まれないととてもとてもできることじゃありませんから、この3日間の放送をするのに東京からはるばる120人のスタッフの人が来てくれてるんです。そのぐらいこう、僕なんか想像もできないんだけど人手のかかることなんですね。それでそれぞれの部署で皆さん一生懸命お仕事をされて、なんとかこういい時間にしようっていう努力をしてくれてる、僕の親戚でも何でもない人たちですけど本当にありがたいと思います。まあこう辛いことも本当にいといとありますけど、なんて言うんだろうな、そういうことに恵まれるとそういうことが全て消えちゃうっていう思いがしますね。美空さん、美空ひばりさんという方が、当たり前か皆さん知ってますよね。残念ながら亡くなられてしまいました。昭和っていう時代を思い起こすとおそらくただ一人芸能人の名前を挙げてくれっていうと必ずどなたも例外なく美空ひばりさんとこういうことになると思います。僕もなんていうかな、小学校の低学年の頃初めて美空ひばりさんの歌を聴きました。素晴らしいと思いましたね。やっぱり天才というか天賦の才能を持って当然の人気をこう維持してずっと歌ってこられました。で、歌謡生活かな、芸能生活40周年ということになりまして、で、たまたまその芸能生活40周年記念の LP を作りたいというお話が来たんですね。それで、今たまたまその夢芝居が拳歌なんですけども、美空さんのそのご依頼に応じてLP、まあ、全曲で12曲がありましたけど、作らせてもらいました。でその拳歌を僕が作るとなんか小倉慶がスタートの頃そういうものを一切やってなかったですから、なんか節操がないっていうか信じるものを変えたのかっていうのことを連絡が来ましたですけど、そんなことはないんですね。さっき申し上げた通りもともと僕はなんていうのかな、琵琶歌上がりと言っちゃった方が早いんで、琵琶歌はその一人で日本語で歌う場合にその合唱曲じゃない場合は拳ということが説得力を増したり味を増したりすることは十分あるわけですから、そういうことでできれば拳を使うことによってその大衆を愚弄するようななんか癒しめるような演歌を作ることに反発して自分は最初拳をつかなかったんですけど、もともと拳っていうのは素晴らしいものだと思って美空さんにはその拳を存分に使う歌を12曲差し上げました。そしたらもう1曲シングル用のレコードの歌を書いてくれこう言われました。それで差し上げた歌が亡くなってみたらちょうどその美空さんの一生を象徴するような歌になったということなんでしょうか。それでだいぶ皆さんの耳に入るようになったんだと思います。なんとなくお別れも近くなってきたんですが、まあ、いろんな意味でいろんなことに感謝する気持ちを持ちながら歌わせてもらいます。
愛さんさんです。雨さんさんとこの身に落ちて、わずかばかりの運の悪さを恨んだりして、人は悲しい悲しいものですね。それでも過去たちは優しくまつげに行こう。人生って不思議なものですね。さんざんとこの身に荒れて、思い通りにならない夢をなくしたりして、人はか弱い弱いものですね。それでも未来たちは人間違おして微笑む。人生って嬉しいものですね。愛さんさんとこの身に降って心ひそかな嬉しい涙を流したりして、人は可愛い可愛いものですね。ああ過去たちは優しくまつげに行こう。人生って不思議なものですね。結構長い時間お付き合いいただきましたけど、いよいよ最後の歌になります。
なんていうか最近、若い人を見てっていうと、まあ、年寄りじみた発言になっちゃうんだけど、昔々自分はこうなんかあんまり一途になったり、なんとかを信じすぎて一生懸命突っ走ったり、そういう人たちが怖かったですね。なんか違うんじゃないかな、偉い人が偉そうなことを言うときにファーッとついていっちゃうというのは危ないんじゃないかな、そういう思いから、今日最初に歌いましたけど、さらば青春というのは、その僕は呼びかけはしない傍らを行くものさえ、非常に間接的な表現ですけど、そういう危なさに対する警告を発するような歌が多かったと思います。で、そうなってくると世の中がそっちへバーッと進んじゃって、しらけという、いわゆるしらけっていうかな、そういうダーッと進んでっちゃって、でそうなっちゃってみると、ちょっと世の中のバランスがおかしいかな、もともと一途とか一生懸命ってやっぱり綺麗で美しいもんだと思うんですね。だから堅くなさとかエコジとか、いわゆる一生懸命っていうのを称える歌をそろそろやっぱり歌いたいなという気持ちが強くなりました。そんな時に昨年暮れある、ことで作った歌があります。これがまあ僕の自分で歌う歌の最も新しい歌っていうことになりますでしょうか。それを今日は最後に歌わせていただきます。会うたびに君はという歌です。隠そうともしない変わらない憧れを背中に映し、会うたびに君は美しくなる、限りなく青臭い君の夢を裸になって抱きしめたい。移ろいの多さにかすり傷を恐れ、誰となく心に壁を立てる中で、陰りない輝きを背中に映し、会うたびに君は美しくなる、ためらいも疑いも君の夢に地平越えて飛び散ってく。気負わずに熱い君の足音が弾む、さやかに熱い君の歌声が響く。変わらない憧れを背中に映し、会うたびに君は美しくなる、限りなく青臭い君の夢を裸になって抱きしめたい。Oh God.
長い間お付き合いいただいて本当にありがとうございます。本当にありがとうございます。最高でした。どうも本当にありがとうございました。助かりました。いえいえ、僕が一人でやらされたらどうしようかと思ってたから。いえ、素晴らしい。やっぱり大変、僕個人的にも素晴らしい夏休みになりました。そうですよね。生の声っていうのはね、こんなに素晴らしく響いてくるっていうのは、私実は夢にも、こう部屋の中で、弟も大好きで、20年前にレコードたくさん買ってたんですけど、部屋の中で聞いてる音よりももう宇宙に響くような、心の中が宇宙になったようなね、広がりを、そうですね、感じて、思い切り歌うというのはやっぱり自分もとても気持ちのいいことですね。まあでも明日から銀行の仕事がありますから。いや、急にもう変わっちゃうんだもん。この変わり身の速さ、またいい歌をたくさん書いていきたいなと思いますけど。そうですよね。時には中野さんもじゃあまた歌ってくださいね。いや、そんな、いえいえ、具体的には音楽活動のラインとしては、これから未来に向けて、結局僕のペースっていうのは変わらないと思うんですね。年間やっぱり数十曲、時間ができたら書かせていただいて、あとはライフワークとしては、できればいろんな仲間の力を借りて、やっぱり音楽の全身表現っていうんですかね、それの新しいものを求めていきたいなという感じがしますね。いやー、お客様は随分堪能されたことと思いますけども。いやいや、なんか長時間付き合っていただいて皆さんありがたい。いや、お父様のね、お顔もスッとこう、どんな方だったか、お会いしたかったなとかね。お母様はきっと明るくて賑やかなね。そうですね、もう一生なんか見事に駆け抜けた女性だったような気がしますね。そうですか。そういう温かい心がね、こう小倉さんの声からこう感じて、いいファミリーだなって思いました。なるほどね。私たちを包んでくださってどうもありがとうございました。いやいや、こちらこそ本当ありがとうございます。また機会があったらゴルフなんかもご一緒しましょうか。そうですね、教えてくださいね。6回目を今度7回目、10回目にしてもらわなきゃいけない。バンカーとか行けばっかり。バンカーショットは1回で出るように。そう。わあね、皆様いかがでしたか。これからもお便りもいただいてもいいんですよね。はい、いろんな、はいはい、なんかいろんな声も待ってますし、また次コンサート開いていただけるんですよね。5年ぶりだったんでね、また5年経ったらやろうかな。お願いしますよ。できるかどうか分かりませんけどね。出し惜しみしないで。なんか正俊さんはね、しょっちゅうやれっていう話があったけど、まあ仕事があるからそうもいかないですけどね。正俊さんとジョイントでもいいですよね。そうですね、そうですね、まあ機会があればっていうことで、お客様に一言。なんかまあ、今日だけ見ていただいた方もあるだろうし、ひょっとしたら12時間ね、そっくり見ていただいたかもしれない、お退屈様でした。また機会があったらお目にかかります。どうもありがとうございました。ありがとうございました。